けちゃった。113戦113敗。なんでだろう、なんでだろう、なんで、鉄腕とともの「なんでだろう」が流行語大賞となった2003年、競馬界にはなんでだか不動の人気を誇る馬がいた。それが競走馬春うらら。現在は6番手を進んでいるのが5番の春うらら。出場するレースはことごとく負け、走っても走っても負け。いつしか人々の関心は一体どこまでこの馬は負け続けられるのだろうという興味へと移り、ビリじゃないんだね、絶対に当たらない春うららの馬券が交通安全のお守りとして珍重される事態まで。なるほど、そんな春うららについに訪れたビッグチャンス。なんかあったっけ。戦績2323勝の名ジョッキー武豊騎手が春うららに騎乗。そんなことあったんだ。負け続ける馬がついに勝つのか。そして歴史に残る名レースがついに。 1.8 倍。今春うららの106戦目がスタートしました。デビュー以来105戦全敗の春うらら、今回は名ジョッキー武豊騎乗でスタートしています。第一コーナーに向かっていきます。さあその春うららなんですけれども、馬群中央あたりから後方前方から数えますと現在は第7位といったところでしょうか。世紀の瞬間を見逃すまいと実況も先頭を走る馬には目もくれず春うららに集中。天才ジョッキー武豊騎乗でこの武豊の手腕を持って初勝利となることができるか。そしてついにその瞬間が。さあいよいよ勝負の第4コーナー。うわ、残りがここに来て 200m となりました。最後の直線、もうマイペースだな。春うららはここに人も伸びてこない。武豊を持ってしても勝つことはできないのか。春うららの106戦目、最後に伸びてほしい、頑張ってほしい春うらら。伸びてこないか、もう一つ伸びてこない。全然1位争い、吸い込まれてきました。カメラ持ってない。春うららはなかなか伸びてきません。1位言えよ。春うらら今日も敗れて106連敗。名ジョッキー武豊をもっとしても悲願の初勝利には届きませんでした。結果は11頭中10着、武豊が騎乗しても負け。春うららにかけた観客はレースを振り返った武豊騎手は、全く走んないことないですね。でもね、ちょっと足が遅いだけですよこの日のレースの模様はアメリカのワシントンポストでも大々的に報じられた。負けることで逆にその人気を不動のものにしていった春うらら。その戦績は前代未聞の113戦113敗。結局一度も勝つことなくこの年事実上引退した。あの春うららは今どうしているのか。現役時代春うららが走り続けたのは高知競馬場。その地元紙高知新聞を調べてみると千葉の牧場にいるという情報が。早速その牧場があるという千葉県の南房総御宿町へ向かった。このマーサファームにあの春うららはいるのか。厩務員に聞いてみた。春うらら、はい、いますよ。今中に入ってます。案内された場所について行ってみると、春うららがおーいた。現役時代と比べてみると茶色い毛並みと真っ黒な縦髪、間違いなく春うららだ。12年前負け組の星として不動の人気を誇った春うららは現在千葉県の牧場で暮らしていた。
引退後、春うららは栃木や北海道の牧場を転々とした後、2年ほど前からここ千葉の牧場に身を移したのだという。負け続けた競走馬春うらら、果たして現在の走りは。やはり遅かった。というのも、春うららは現在19歳、人間では60歳とも言われる年齢になったのだ。しかし次の瞬間、春うららが突然走り出した。これは一体。向かった先には、餌。他のどの馬よりも早く餌にありつこうとキレのある走りを見せたのだ。113戦113敗ただただ負けを重ねることで人気者になった春うららは、現在ファンクラブである春うららの会によって生活費を得、静かな余生を過ごしていた。